桃太郎プロジェクトは、ムーンモイスチャーターゲッティングオブザーバトリーっていう英語を、あの、略称にしたもんで、月に衝突してくる宇宙船って呼ばれる目に見えない粒子を使って月の水を探そうっていう、そういう検出器を、京都大学とか理化学研究所とか、立命館大学のメンバーとかを中心に作っていて、で、その装置を使ってさらにいろんな科学研究をやってあげようっていう、そういうコラボレーションになっています。今回のゲストは榎本照明さんです。京都大学宇宙物理学の准教授で X 線やガンマ線を用いた天文学の専門家です。桃太郎という中性子を用いた月の水資源探査プロジェクトを進めておられます。バイエンスという YouTube チャンネルにこのプロジェクトの解説動画がありますが、このポッドキャストではプロジェクト目標の3本柱となる月の水探査、ガンマ線バースト、中性子の寿命、これらそれぞれについてさらに深掘りしてお話ししました。桃太郎は榎本さんと JAXA 宇宙科学研究所の尾崎さんが先頭に立って10月17日までクラウドファンディングに挑戦中です。リターンとして光るミニチュア宇宙船モニターもあるので、気になる方はぜひチェックしてみてください。またスケジュールの都合上、今回初めてリモートでの収録となっています。それでは早速どうぞ。桃太郎プロジェクトっていうところで、日本初の、独創的な月面探査、月探査プロジェクトなんですけれども、この桃太郎プロジェクトの概要っていうのをまずはじめに、教えていただいてもいいですか？はい、桃太郎プロジェクトは、ムーンモイスチャーターゲッティングオブザーバトリーっていう英語を、略称にしたもんで、日本人に馴染みの深い主人公の桃太郎っていう名前をつけてるんですけど、月に衝突してくる宇宙船って呼ばれる目に見えない粒子を使って月の水を探そうっていう、そういう検出器を、京都大学とか理化学研究所とか、立命館大学のメンバーとかを中心に作っていて、で、その装置を使ってさらにいろんな科学研究をやってあげようっていう、そういうコラボレーションになってるんです。で、水探しだけじゃなくて、宇宙の遠方からやってくるガンマ線バーストって呼ばれる、そういう現象を観測したり、あるいは中性子って呼ばれる粒子の寿命がちょっと分かってないので、そういう素粒子の研究を月を使ってできるかっていう、そういうことを、総合的にやっていくような科学者の集まりみたいなプロジェクトで、ちょっとボトムアップでそういうことやってみようっていうのを、友人たちとやっています。はい、詳しくはなんかもうちょっと話せるかなとは思うけど、概要はそんな感じです。はい。はい。3つのことを、少なくとも3つのことをすごく興味のある、面白い、課題に取り扱っているなというふうに思ってて、一個一個、詳しくお聞きしたいですけれども、まず、そうですね、ご自身の、榎本さんの専門性は、中性子、ちょっと調べさせていただいたところ、中性子星だったり、そういったところの、観測、X 線観測、というところで、榎本さんの思う中性子だったり、中性子星の魅力っていうのは、何があるでしょうか？はい、ありがとうございます。僕はですね、もともと月の研究をするような研究者じゃなくて、宇宙の遠方からやってくる X 線とかガンマ線と呼ばれるエネルギーの高い光を使って宇宙を観測する天文学者です。だけど、観測するだけじゃなくて、そのための実験装置とか観測装置も作るような、ことやっていて、物理学者の、一人みたいな感じです。で、研究の対象にしているものはいくつかあるんですけど、その一つがその中性星って呼ばれるもので、これはどういう星かっていうと、普通の星ではなくて、普通の星の中でも、とっても重たい星が最後に大爆発をする超新星爆発っていうのを起こすんですけど、その超新星爆発を起こした後に中心に残されるすごい特殊な星が中性星です。で、どう特殊なのかっていうと、とっても重たくてちっちゃいんですけど、大きさがですね、直径がだいたい 20km ぐらい。だから関東だと、山手線よりちょっと大きいぐらいだし、関西で、京都に私住んでるんですけど、京都だと京都盆地よりちょっと大きいぐらいで、そこの中にですね、太陽よりも
大きい物質、だいたい太陽の1.4倍とか2倍ぐらいのものがギュッと詰め込まれてるんで、星なんですけど、原子核と同じぐらいの密度を持った、すごく高密度な、密度の高い星で、しかも高速で自転していて、毎秒30回転ぐらいするような星とかも知られているので、とっても特殊な星なんですけど、これが自転するとですね、X 線とかガンマ線を出してくるので、こういうのを使って、その星の周りのすごい極限的な物理現象を調べましょうみたいな、そういうことをやっています。で、可視光で人間の目が見ることができる光っていうので見える自然界はあるんですけど、そうじゃなくて、人間の目には見えないけれども、そういう、粒子とかですね、エネルギーの高い光みたいな、ちょっと特殊な物理の情報を持ってくるものを使ってあげると、宇宙の遥か彼方のすごい不思議な世界を見ることができて、それが物理学の面白いところなんですけど、そういうので世界を見るみたいなことを、はい、やっていて、そうすると物理ですごく極限的な、例えばとっても磁場が強いとか、とっても光が強いときに、どういう世界がそこにあるのか、みたいのを見ることができて、結構楽しいんですけど、そういう研究をメインにはなるほど。ああ、面白いですね。時間の始まりというか、ビッグバン始まった直後とか、そういった、ところも、極限的なところで、僕も個人的にはそういう宇宙の始まりだったり、宇宙論っていうところも興味があって、物理ってやっぱそう、かなり、極限のところの境界条件とかを探っていって、そこにこう、謎が詰まってるようなところで、すごく面白いなと思ってます。その中性子、すみません、その目に見えないスペクトルというか、X 線だったり、ガンマ線を使う。で、今回はまず月面のその水資源に迫っていこうっていうところで、現状、私たちが知っているその月面の水資源は、どれくらいこう精度がよく分かっているとか、どういうふうに分布しているっていうことが分かっているんですか？はい、ここは僕もこの研究を、友人たちとやってからいろいろ調べてるんですけど、なかなか正直しっかりとは分かっていないっていうのが実情なのかなっていうのが私の素直な印象で、いろんな研究があって、その水がどれぐらいあるかを推測する方法いくつかあるんですけど、ものによってはそれなりの量あるって言ってるのもあれば、もう全然なくてカラカラであるっていうのもあるし、全員が満足するコンセンサスがあるようなものは、まだあんまりよく知られていないんですね。ただ、定説として、あるいは多くの人が、こうであってほしい、こうであるんじゃないかと思ってるのは、月の、太陽の光が常には当たらないようなクレーターの影みたいなところを永久影って、永久の影って書くような、あれですけど、影になるような場所があって、で、そこは比較的水が残りやすいので、そのあたりに水がたくさんあるんじゃないかと思っていて、で、水がどこから来てるかってもよくわからないんだけど、月の表面に一回水が何らかの理由で、例えば隕石であったり、太陽からの風、太陽風であったりして水が供給された場合も、徐々にこう温度変化している中に場所が変わっていって、で、あるものは抜けてっちゃうんだけど、あるものは残って、それが月の永久影って呼ばれる影の部分に少し集中的に残ってるっていうのが、なんか多くの人が期待をしていて、で、衛星を使って、観測するような方法があって、そうすると確かに、それも中性子を使ってるんですけど、月のそういうクレーターの南極とか北極のクレーターにやや残ってるんじゃないかと、いう証拠になりそうなデータはあるので、それを基準に、まずは水を探そうっていうのが多くの人が期待していることです。というか、はい。なるほど。はい。多分表面よりちょっと深いところに水があるんじゃないかなと思われてるみたいですね。表面ではなくて、数十はい。センチもなるほど。そうか。研究の中で、あるって示唆しているものと、カラカラって示唆しているものがある中で、少なくとも、何個か、中性子を使った衛星、月の周りの衛星から得られるデータは、あるかもしれないというふうなことが分かってきていると。それを、この桃太郎計画では、どう生かすというか、そこからのステップとして、この桃太郎計画で達成しようとしているものは何になるんでしょうか？はい、この、まあ、桃太郎の基本になるようなことやり始めたのは、最初に思いついて、やり始めようと思ったのは2017年とか18年ぐらいで、
正式になんか人を集めて一緒にやり始めたのは2020年ぐらいなんですけど、最初に何やろうとしてたかっていうと、今いろんな人が月に着陸して水探ししようっていうのは、計画してるんですよね。で、水が見つかると、水分解したら燃料になるし、もちろん飲料水になるかもしれないので、月からさらに火星に行くときの資源として結構地球から持ってくよりもそこでできれば生成したいと。プラント作って水探ししたいとは結構大きな狙いどころになっていて。で、0.5重量パーセント濃度を超えるような水がもしあると、それは資源として再利用できるっていうんで、それぐらいの水を探しましょうっていうのは、世界中の人が割と望んでいることなんです。ただ、探すときに、今人工衛星で周りをくるくる回って月周回機から見ると、すごく水があるマップとしては、広い範囲の情報しか取れないんです。例えば、100km×100km の中に平均して水はこれぐらいありそうみたいのは多分わかるんでしょうけど、本当は、ローバーとかが走り回って、この下には水が集中してそうだから、ここの下をまずは調べてみましょうとか、採掘してみましょうっていうところをやらなきゃいけなくて、そうすると 100km の中のどこでもいいですというふうにはならなくて、走り回って探すときに、この下、大体この周り 10km、10km の下を掘ってくださいよ。できれば 1km、1km を探してくださいみたいな。それぐらいの精度で水がある場所を見つけに行きたいので、そうすると、一回ずつ掘っていくっていうのは大変だから、触らずに非接触で水を探せるような装置が必要になりますよ。で、その時にいくつか方法がある中の一つが、中性子を使って、銀河宇宙船っていう空から降ってくる粒子が月にぶつかった時にできる中性子っていう粒子があるんですけど、この粒子が表面から出てくる時に水があるとエネルギーの低い熱中性子っていうのになるので、この熱中性子を放射線の測定器でずっと探してあげることによって、この下に水がありそうってわかると、それを基準にしてこの辺り探しましょうかってなるので、多分そういう技術が必要になりますよと。これはなんか、どっちかというと応用で僕が本当はやってるのは理学でもうちょっと基礎的な科学のとこなんですけど、こういうことに使えるなってことが最近分かってきたので、そこをまずやってみましょうっていうのが、一番最初に水探しで、はい、やろうとしていること。面白いですね。なので、その検出器みたいなものを月面に持っていくローバーに、乗せるなんなりなし、搭載しておいて、そのローバーにこう、いろいろ月面を動き回ってもらうことで、その下にあるであろう水の、まあ、マッピングをするような、位置だけじゃなく、上から見た時のその位置だけじゃなくて、深さとかそういうのも考えて、えーマッピングしていこうっていうところですね。えーあの、お話の中でちょっと出てきたんですけど、エネルギー量、ちょっとここから、検出の仕方というか、よりこう、理学っぽいところというか、技術の、面白いところに入っていきたいんですけれども、その、エネルギー量っておっしゃっていて、確か中性子が、持つエネルギーによって、3つの種類に分けられてたと思うんですけど、この、3つのこの登場人物というか、のを少し、教えていただいてもいいですか？はい、中性子もエネルギー低いものから速いものまでいろんな種類があって、で便宜上3種類に分けて表現することが多いんですけど、エネルギーが高い中性子っていうのは、エネルギーが高いんで速度が速い。光の場合っていうのはエネルギー低くても高くても全部高速なんですけど、中性子っていうのはちょっと物理の話してしまいますけど、質量を持っているので、運動エネルギーが大きい中性子っていうのは速く運動する。速く運動するので、こういうのを高速中性子って言うんですね。で、エネルギーが低くなっていくと、熱外中性子っていう風に呼ばれる領域になって、一番エネルギー低いと、熱的な、熱中性子って言って非常に速度が遅くて、0.5、エレクトロンボルト以下とか、すごく低いエネルギーの領域の熱中性子っていうのがあって3種類あります。で、宇宙から降ってくる銀河宇宙船っていうのが月の表面にぶつかると、その土の中にある原子核にぶつかるんですね。で、原子核っていうのは大体その陽子とか中性子がお互いくっついてるような、そういう物理を規定してるエネルギーっていうのは大体
10メガ電子ボルトかもうちょっと大きいぐらいなので、それぐらいのエネルギーよりも大きいエネルギー注入すると中性子ポンって出てくることがあって、で、それで出てくるっていうのは最初はエネルギーの高い中性子で高速中性子っていうんですね。で、高速中性子っていうのは速いスピードを持ってて、10メガ電子ボルトが持っていて、外に飛んでっちゃうこともあるんですけど、月の土の中を出てくるときには結構物質がたくさんあるので、その中でコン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 っていろんな物質にぶつかって、でぶつかるたびにエネルギーをちょっとずつ失うんですよね。でエネルギー失って、水とか、あると、水があるとですね、水って中心にあるのは、水素、H2O なんで、水素が水の主成分で、水素の真ん中にあるのっていうのは、陽子って呼ばれる粒子なんですけど、この中性子と陽子っていうのは大体同じぐらいのエネルギー、質量を持っているんですね。なんで、陽子にぶつかると中性子はエネルギーを簡単に失って、どんどんエネルギー低くなっていくんですよ。で、これちなみにちょっとイメージしやすいのを言うと、例えば重たい粒子っていうのを10円玉だと思って、軽い中性子っていうのを1円玉だと思って、こう机の上に置いたのを想像するんですね。1円玉をこう10円玉にポンって指で弾いて当てると、10円玉のが重いんで、1円玉の中性子ってポンって弾かれて戻ってきちゃうと。だから水よりも重たい原子核とか原子の中心部分があっても、中性子ってポンってエネルギーを、跳ね返されて、あんまエネルギー変わんない、運動量変わんないんですけど、水の中心にある陽子が机の上にあると、ほぼ中性子と同じような質量を持ってるんで、どっちも1円玉。で1円玉同士をぶつけると、1円玉がポンって相手を弾いて、で、中性子は止まって、今度、陽子の方が動く、みたいな感じで、中性子すぐエネルギー失いやすいんです。だから軽いものにぶつかった方がエネルギー失いやすくて、そうするとどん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 水があるとエネルギー失うので、よりエネルギーの低い中性子。これをさっき言ってた熱中性子って、それになって表面から出てくるので、実は水があるとですね、特徴があって、熱中性子が増える。で、熱害中性子は逆に減るんですけど、水があればあるほど、この3つの中性子の種類の比率が変わっていくので、そういうのを使って水を探してあげましょうっていうのが、桃太郎で最初にやろうとしていて、研究しているテーマの内容です。面白いですね。すごい、目の付けどころがすごいというか、聞いてみると、なるほど、そうやって、水のありかを発見できるんだっていう風に、納得することもできるんですけど、やっぱそれを、見つけ出すというか、実際にそういうことが起きてるっていうのを見つけるのすごいなと思って、聞いてました。それは、水素原子に、あった、陽子か、に当たる中性子が、運動量を失うから、熱中性子が多くなると。ところで、ちょっと論文も読ませていただいたんですけど、それで、なんですかね、ふえー水の量あるっていうところだけじゃなくて、水の量だったり、その深さっていうところも分かってくるようになるんですかね？はい、ちなみにこれは我々それをやろうとはしていますけど、このアイデア自身は僕が発案したわけじゃもちろんなくて、昔からやろうとしている人たちはたくさんいて、たくさんいるかわかんないですけどいて、で我々それの品質をちょっと工夫しているってところが新しいところなんですけど、これ理化学研究所に今いらっしゃる草野さんっていう人たちとも一緒にやっていて、彼がシミュレーションでいろいろ調べた論文とかもしかしたら読んでくださったのかなと思うんですけど、実はこれ深さとか量っていうのが分かるかっていうのはなかなか難しい問題で、たった3種類なんで取れる量っていうのはある程度限られてるんだけど、例えば水の層がどれぐらいの深さにあるかとか、どれぐらいの量あるかによって、中性子のエネルギースペクトル、3種類の量の比みたいなものが変わってくんですね。なんで、単に水があるかどうかっていう風なエビデンスだけじゃなくて、それを使ってどれぐらいの深さにあるかっていうところまで、最終的には得られるといいなと思っていて、で、昨年出した論文の中では、そういうのを区別できるんじゃないかってことを、その草のエトワルという論文の中では議論してるんですけど、もう少し、例えば検出を工夫したり、いろんな測定法が出てくると、そういうことをもう少し精度よく定量的に議論できるかっていうのはやりたくて。で、一応ですね、我々のチームで月の模擬土壌、月のですね、砂を真似したものっ
っていうのを、販売されていて、で、それにちょっとだけ水を混ぜて、月の中の水の量が全然ない時、カラカラ乾いてる時からちょっとずつ水を足してって、例えば0.5重量パーセントのと、これ以上あると資源として使えますよっていう量とか、1%、それから地球と同じように数パーセントぐらい水が土の中に入っているようなケースをいろいろ作って、で、それを検出器で区別できますかぐらいはですね、実際にシミュレーションだけじゃなくて、同じような実験系を作って試しているんですよね。それで水が出るかどうかを、検出できるかを調べて、検出できそうであるという感じの印象は、一応出てはきてるんですけど、実際にはあれですね、深さとか、もっと同じを取れると夢があるとは思うので、はい、そういうところは、なるほど。やりながらやっていきたいな。なるほど。ありがとうございます。で、ちょっと毛色が変わって、この桃太郎の計画のプロジェクトの中で、別の目的であるこの重力波宇宙論、X 線、ガンマ線の天文学っていうところで、えっと、この、その同じ検出器を使って、今度は、あの、ローバーを上に置くか、また、もしくはそのローバーを月面に置くのではなくて、月の周りを周回させるような、衛星に搭載するようなイメージを持ってるんですけれども、これでまず観測しようとしているのは、ガンマ線バーストっていうことだと思うんですけど、このガンマ線バーストっていうのを簡単に、ご説明いただいてもいいですか？はい、ガンマ線バーストっていうのは、昔、アメリカが、当時ソ連がまだいた時に、原爆実験が起きてるかどうかっていうのを調べるために、原爆実験をすると、ガンマ線が出てくるので、それを調べられるような人工衛星を地球の周りに送り込んでたんですね。そしたら、ガンマ線のバースト事象を見つけたんですけど、これ実験じゃないと。なんか地球から来てなくて、宇宙の遠方から来てるよっていうのを、見つけた、そういう軍え事衛星で、で、それ最初発表できなかったんですけど、自然現象であると、宇宙から来てるっていうのが分かった時に発表されて、で、それは、ガンマ線の、秒数で言うと、典型的には1秒ぐらい。で、長いのも短いのもあるんですけど、だいたい1秒ぐらいにわたってすごくガンマ線で明るいようなバースト現象が来てますよっていうのを見つけたんですね。で、これごめんなさい。この話ね、ちょっと長くなるんですけど、面白いんでちょっとせっかくだからお話ししていくと、これお願いします。すごい謎なんですよ、当時。ガンマ線バーストがそうん。もそもどういう天体で何が起きててどこからやってくるか全くの謎で。で、その後これがすごい巨大な分野になっていくんですけど、それ自身がですね、天文学のとっても大きなテーマになってったんですよ。で、それの正体解明っていうのに、ものすごい多くの科学者が人生かけて、時間をかけて、で、いろんなプロジェクトがそれで動いたんですね。で、最初の頃は、銀河系の中、すごく近いところ、我々天文学者銀河系の中めっちゃ近いんですけど、あの、銀河系の中で起きてる現象なのか、それともそもそも銀河系よりも遥か彼方の宇宙論的なすごく遠いところで起きてるっていうのと、二つ大きな仮説があって、で、一番最初の頃はですね、ガンマ線バーストは地球の近傍とか銀河系の中の近傍性の方がやや強かったんですよ。でその時は僕の好きだった中性子星っていうのがそれの起源じゃないかって言われるような時代もあって、一方でその宇宙論的な遥か彼方から来てるっていう人たちもいて、で、ずっと論争が続いてたんですけど、で、実はですね、そういう研究してる中で、ガンマ線バーストも2種類あるってことが分かってきたんですね。で、その2種類っていうのが、ガンマ線バーストが典型的になんか長さ、時間的な長さが長いやつと短いやつがあって、長い方をロングガンマ線バーストとか、英語で言うとガンマ線バースト GRB、ガンマレーバーストの略 GRB っていうので、ロング GRB っていうのと、短い方ショート GRB って呼んでいて2種類あって、その2つはどうも別な起源を持ってるらしいってことまで分かったと。で、さらに調べていくと、もう宇宙の全体からほぼあらゆる方向から来るっていうのが分かってきて、もし地球の近くだったり、銀河系の中だと、天の川、つまり銀河面に沿っては来るけれども、銀河の中心とか銀河面から特徴的に来るわけじゃなくても、あらゆる方向から来ると。宇宙のあらゆる方向から来るので、途中からこれ宇宙の遠方から来てるっていうのがおそらく正しいんじゃないかというふうになっていき、
これでロングとショート GRB の2種類なんだっていう議論がですね、ずっと続いていたと。で、ここ20年ぐらいで割と決着がつきつつあって、ロング GRB っていうのは、結論を言ってしまうと、答えが出てきたのを言ってしまうと、大きな星が、なんか重力崩壊っていうのは最後に星を支えきれなくなって大爆発すると。で、その時に、まず星が潰れるんです。星が潰れていって、で、それがあるところで、ドカーンと衝撃波で逆方向に弾け飛んで、弾け飛ぶ時に軸方向にジェットが出るんですよ。で、このジェットが我々の方を向いてる時に、それがやってくると、GRB として観測できるんだっていうことが分かってきて、でそれロング GRB は、要は星の最後を見てるんだってことが分かったと。で、その後ですね、ショート GRB の方はまだ残ってたんですね、その正体に関して。でそのショート GRB の起源も、その後分かってきて、それは何だったかというと、それは中性子星と呼ばれる、僕が研究している星なんですけど、この中性子星が2つお互いの周りを回っていることがあると。中性子星が2つお互いの周りを回っているときに、だんだん距離が小さくなっていって、最後その2つが合体することがあるんですね。でこれ、宇宙年齢くらいで起きるにすごく長い時間かかるんですけど、いくつかそういうことが起きて、で中性子星が合体すると、その合体した時にもジェットが出るんですよ。で、この時に出るジェットが、我々の方向いてると、これが、継続時間の短いショート GRB として観測されるよっていうので、うん。だから、サマリーを言ってしまうと、ロング GRB は星の死、ショート GRB は2つの中性子星の合体で見えるというのが分かってきて、あで、そういうのがですね、天文学の大きなストーリーとしては、はい、ある。あ。ちょっといろいろとして聞きたくなりますけれども、えっと、一個だけちょっと気になったというか、あの、中性子星の合体っていうところを聞いて、ブラックホールが2つ合体するときはどうなんだろうってちょっと思ったんですけど、その時は発生するんですかね？えっと、2つのブラックホールが合体するときにも起きてもいいかもしれないんですけど、基本ショート GRB 起きるような時のジェット作って GRB になるのは、物質の塊である中性子星の合体の時ああ、にショート そういうことか。GRB じゃないかというのが、大きな定説としてはそんな。ああ、なるほど、そういうことですね。ありがとうございます。ちょっとガンマ線バーストの、起源から、面白い話までありがとうございます。で、この GRB、今、桃太郎で検出しようとしているのは、どちらの GRB なんです？それとも両方になるんですかね？基本両方検出できて、で、ガンマ線バーストって非常に明るいので、ちっちゃな検出器でも宇宙空間に行って放射線を検出できる、それなりの大きさの検出器持っていくと、勝手に検出できるんですよね。で、なので、キューブサットって、はい、田村さんめっちゃ僕よりもはるかにご存知だと思いますけど、ちっちゃな衛星のキューブサットを宇宙に持ってくって、放射線測定器乗ってくと、GRB、それなりに受かるんですよ。それでこれもう、例えば日本だったら広島大学さんとかが、チェコの人たちと一緒にやっているプロジェクトとかで、キューブサットで GRB たくさん取れていて、で最近だったら青山学院大学の、アリカとかアリカ2っていうプロジェクトでも GRB 狙ってますし、結構そういう小型のチームで狙ってるんですけど、それ宇宙に行くと、簡単に取れます。で、基本、ロング GRB とショート GRB は、両方ともちっちゃな検出器で検出できるので、桃太郎も、月の中性子を検出する用の測定器と、それのちょっと付属的な検出器は、放射線取れるので、これ自然にですね、ガンマ線バーストは記録されちゃうんですよ。取りたくなくても検出できちゃう。で捨てなければ使えるので、それを、あと月に持っていくのがちょっとポイントなんですけど、検出できちゃうんで、基本両方できます。両方できるんですけど、実は狙ってるのは、ショート GRB で、ショート GRB を使うと、これは宇宙論とか重力波の話にちょっと繋がってきて、とっても面白いので、というのはですね、ロング GRB って星が潰れるときで、この時にもう重力波出るんですけど、今検出されている重力波って実はこのショート GRB の方で、2つの中性子星が合体すると、ジェットが出るんですけど、実は同時に重力波も出るんですね。で、一番最初にですね、中性子の合体が起きた時は2015年なんですけど、ライゴっていうアメリカの2カ所にありましたね。
と、はい、あともう1箇所あるんですけど、海外に。その3箇所でですね、重量波を捉えて、で、これが実はショート GRB と同期していた重量波イベントだよっていうのが分かったので、実は桃太郎で狙ってるのはこのショート GRB の方を狙って。なるほど。ああ、面白いですね。このショート GRB が、さっきおっしゃった宇宙論の面白いところ、に絡んでくるっていうところで、具体的にはどういうものなんですかね。ダークエネルギーだったり、その宇宙の膨張に関するものであったり、GRB を、測定して、まあ、もしくは正確に位置を特定することで、得られるこの物理的な成果というか、いうのは何になるんでしょうか？この辺ちなみに僕自身も勉強しながらで、しかもどこの教科書にも書いてない、例えば GRB の本とかでも多分そんなにこの辺書いてないような、本当に次にやりたい話なんで、結構マニアックな話を、突っ込んで聞いていただいて僕すごい嬉しいんですけど、これどういう話かっていうと、ガンマ線バースト、特にショート GRB の時って、どっちから話そうかな。重力波もやってくるし、ガンマ線バーストもやってくるっていうのが鍵なんですけど、重力波っていうのは、その重力波の波形があるので、その波形情報を使ってあげると、どれぐらい遠くからやってきたかっていう、そういう情報を引き出すことができて、距離を測ることができるのに対応するんですね。だから重力波だけで、どれぐらい遠くからやってきましたかみたいな情報が取れるんですけど、実はそういう重力波を出すような天体、中性子の連星が合体するっていうのも、宇宙の何もないとこでは起きなくて、基本はどっかの銀河の中のたくさん星があるような、宇宙の中で星が集まってるところから起きてくるので、その中性子が合体する現象が起きた銀河があるはずなんですよ。で、そのショート GRB が起きた銀河のことを、母銀河とか母天体とか、まあ、母銀河って言うんですけど、その銀河を見つけてくるのがかなり大事で、なので世界中の天文学者は、ショート GRB が起きました、重力波来ましたってなると、じゃあそれどこから来たんだ、どの銀河が対応してるんだってみんな知りたいんですよね。ところが、今ちょっと問題があって、重力波っていうのは、まだどっから来たかっていうのを決める、その、領域がすごく広いんですよ。こっち側から来たかなっていうのがすごく広くて、その中にすごい数の銀河がたくさんあるので、どの銀河がその正体なのかっていうのがわからなくて、で、初期の頃にそのショート GRB を探した時は、本当にこう、網羅的に全部探してって、昔の写真と比べて、なんか変な天体が現れてるのは何だっていうのをすごい時間とエフォートをかけて探すんですよね。だけど、これやろうと思うと、遠方を見なきゃいけないんで、すごく大きな精度のいい望遠鏡を使わなきゃいけないんだけど、それってもう、世界中の天文学者が観測時間を奪い合ってるようなものなので、それを何時間もすごい時間とか何夜もかけて、スキャンして探すっていうのはなかなかエフォートかかって大変なんです。だからもうちょっと方向決めたいよ。で、方向決めて、もし仮に銀河が見つかったら何ができるかっていうと、この銀河ですよってのを見つけてくると、その銀河の中のいろんなスペクトル分光をして銀河の特徴を測ると、今度は重力とは別に光赤外線とかで、距離を測ることができる。この銀河これぐらい離れてるねっていう、赤方変異っていうんですけど、それを測ることができるので、そうするとその、重力波っていう重力の波から決める距離と、それから光赤外線の普通の天文学で銀河を使って測る距離の2つの距離が出てくるんですね。その2つの距離を実は使ってあげると、少しここはかいつまんでいう形になっちゃいますけど、いろんなGRB を集めてくると、遠方の宇宙の膨張みたいなものを測ることができて、宇宙論をそれでできますねっていうのを期待している理論の人たちが結構いるんですよね。その GRB を使って、GRB と重力波を使ったら宇宙論ができますよ。で、こういうのをやると何が面白いかっていうと、今ハッブル定数っていうのが測る方法によって2種類あって、なんかうまく整合していないって問題があるんだけど、それに第3の方法でアプローチしますよみたいな議論があって、重力化宇宙論がその宇宙の遠方の広がりとかそういうことを議論するいい鍵になると。そういうことができるよって言ってるんだけど、これをやるには、重力波でたくさん GRB をに同期した重力波見つけてくると同時に、見つかったものの母銀河を早めに特定する必要があると。で、その特定するときに、月に検出器があるのがかなり重要で、
実は重力波がどっちから来たかっていうか、GRB がどっちから来たかを測るときに、ガンマ線バーストだけ使って方角決定することができるって方法があります。で、これどういう方法かっていうと、我々なんか宇宙にたくさん人工衛星飛ばしたいわけですよ。で飛ばすとですね、そこにいろんな人工衛星にガンマ線バーストの検出器を乗せておくと、どっちかからこう GRB の波がやってくると、ガンマ線バーストの波が来ると、そっち方向にいる検出器は早く検出して、反対側にいるのはこう波が来るのが遅れるので、検出時間遅れるんですよね。実はこの遅れる時間の差を使ってあげると、どっち方向から来たかっていうのを特定できるっていう、そういう方が昔から使われていて、例えばなんか2箇所で測定して時間差がこれこれでしたっていうと、あ、じゃあこっち側の方向ねって言って天球上にこうリングがかけるんですよ。で、別の2箇所でやると、あ、時間差これこれだから、こういう時間差の条件を満たすのは、天球上でこっちの方角ってリングがかけるんですけど、三角測量みたいうん。な感じで、こっちですよ。そうするとその2箇所、3つぐらいあると、あ、ここから来たねっていうのがわかる。で4箇所、5箇所ってもちろん数が増えると、あ、ここですねって特定できて、ガンマ線バーストの到来時刻の差だけから、あ、どっちから来たねっていうのを、決めることができるっていうのがあるので、実は、重力波の方角、ボギンガをやるときに、一緒にやってくるガンマ線バーストをたくさんちっちゃな人工衛星を宇宙に打ち上げて、その時間差から方角決めるっていうのをやってあげると、それでも方角決まると。そうすると、ボギンガを探すときに、すごく精度良くなるんですね。で、その時に時刻差が重要なんで、なるべく遠いところにですね、ガンマ線バースの検出器を持ってきたいので、月の周りにたくさんいると、地球の低軌道にいるよりも、はるかにたくさんのいい情報を持った検出器がいることになるので、そういう方法で うん。GRB 決めてあげると、実は宇宙論にちっちゃい検出器なんだけど貢献できるんじゃないかっていう、そういう風なストーリーを、はい、考えて。おーああ、なるほど。ということは、もしかすると、これからこう、作っていく人工衛星とか宇宙機に、場所、間借りしてというか、そこまで大きな装置が必要でないのであれば、なんか、んあの、しちょっとだけ乗せてくださいみたいなので、いろんな宇宙機に乗せておいて、で、その宇宙機の位置さえ分かれば、同じ GRB 現象を別の位置、別の時刻で観測できるから、より精度が高まるかもしれないっていうことになるんですかね。そういうことになります。なるほど。面白いですね。えっと、このこの方法というか、こう、ショート GRB をこう検出して、で、重力波と、からの、重力波から得られる距離と、その GRB から得られる距離をこう使って、宇宙論にこう貢献していく、ようなところに至るまでは、こう、いくつぐらい GRB があと欲しいとか、あとGRB が発生するタイミングって多分予測はなかなか難しいと思うので、えっと、今後こう、何個ぐらいあればいいとか、平均で大体何個ぐらい起きるから何年ぐらいかかれば、実際こう宇宙論の、議論に持っていけるとかっていうお話はできますか？それはですね、夢はあるんだけど、結構先は長いかもしれなくて、これガンマ線バーストだけじゃうん。なくて、重力波の方の検出器も次世代機に多分アップグレードして、遠方からやってくる重力波イベントっていうのをたくさん見つけられないといけないんで、そこはですね、結構時間かかるかもしれなくて、2040年代とか、それぐらいかもしれないです。なるほど。ガンマ線バスの方は、今でもなるほど。毎日1個ぐらいはですね、レポートが上がってくるので、結構頻繁に起きるんですけど、そのおっしゃった通り、たくさん送るような時代にならなきゃいけない。もうちょっとしばらく。なるほど。わかりました。ありがとうございます。じゃあ、最後にもう一つの、プロジェクトの目的、中性子寿命のパズルについてですけど、これも、まずじゃあ、中性子寿命のパズルっていうものが何なのかっていうのを教えていただいてもいいですか？はい、これ3つ目の話で、もう結構皆さんお腹いっぱいになるんじゃないかなって感じしますけど、さっきから何度か出て中性子ですよね。中性子っていうのはですね、基本的な素じゃないですけど、粒子で、チャドウィックって人が見つけてからもう、いろんな光学応用もされているし、科学的にもいろんなことが調べられてるんですけど、実はこれ
自由空間に持ってくると、つまり原子核の中に普通はいるんだけど、その原子核の中から引っ張り出して、一個だけ単独で置いておくと、実はこれ陽子に崩壊するんですよね。だからずっと安定には存在できずに、ほっとくと陽子になるっていう性質を持ってるんです。で、これ崩壊するって言うんですけど、この崩壊にかかる時間っていうのは非常に基本的な値で、例えば何かが何かに粒子が変わる、崩壊するときは、必ずこれぐらいの時間スケールで変わりますよっていう、そういうのが決まってるんです。で、例えば中性子だったら中性子が陽子に変わる、ある種の時間スケールのことを寿命って呼んでいて、で、この寿命ってのはですね、いろんな粒子について、素粒子物理学者がもう徹底的に調べるんで、よく調べられてるんですよ、普通は。ところが、このうん。中性子っていうなんかよく知られてるはずの粒子に関しては、寿命がですね、2種類測定法によって違う寿命が知られていて、9秒違うんですよ。中性子の寿命ってだいたい15分ぐらいであることは分かってる。で、15分経つと陽子に変わる。そこはいいんです。だけど、2種類の異なる測定法によって9秒もですね、実は差があることがずっと知られていて、2、30年ですね、この2つの測定法の差が縮まってないんですよね。で、一つは、中性子のビームを作って、そのビームがですね、陽子に変わるのを測定するっていう加速器を使った実験があって、それビーム法うん。って言ってます。で、もう一つは、キンキンに冷やした中性子をボトルに入れといて、これね特殊なボトルなんだけど、それの数がですね、寿命でだんだん減っていくっていうのを測るボトル法っていう、冷却した中性子使う方があって、これ9秒も差があるんですよね。で、この差を、なんでかなっていうのはみんな議論していて、普通は実験の何かの違いを見てるって思うんですけど、もしかするとその測定法そのものが何かダークマターとか、なんかそういう、ちょっと特殊な物理が関係するようなものが関わってるんじゃないかっていうふうに期待してる人もいて、いずれにせよどっちが正しいんだろうってみんな結構気にしてるんですよ。で、これは素粒子の、中性子寿命パズルみたいなそういうことが言われていて、で、実は我々、月に中性子検出器を持っていく。で、ガンマ線も一緒に取ろうってやるんですけど、これやるときに、月に行くまでに月の周りを何周かするし、あるいは将来的にはもう月の周り回るだけの人工衛星みたいなのもたくさん打ち上げられるような時になると、実はそれを使って中性子測れますよねっていうことも考えて、これどういうことかっていうと、月の表面からさっき言ったように水探し用の中性子が出てくるわけですよ。で、出てくるんだけど、これほっとくと、宇宙空間までちょっと逃げてくるんですよね。で、普通、例えば地球だったら地球の重力でこう大気は押し込められてるんだけど、月って、ちっちゃいんで重力弱い。で、中性子っていうのは基本熱化すると月の温度ぐらいの運動エネルギーを持つんだけど、実はこれそれなりに速くて、月の重力圏を一部脱出できるんですよ。なんで面白いことに月の表面から中性子がわーって逃げ出してくるんだけど、逃げてくるときに寿命があるんで徐々に遠く離れてくると数がさらに減るんですよ。なんで実はこれ高精度に測ってあげると、月回りながら中性子の数を高度分布取ると、そこに寿命の情報が入ってるので、寿命がもし長かったら遠くまで飛んでるし、寿命が短かったらより月の表面で消えちゃうんで、月の周りの中性子分布を測ると寿命が測れるよねってことが言われていて、これせっかく水探しとかガンマ線バーステるんだから一緒にやればいいじゃんっていうのを我々やってみたくて。で、一例だけもうやってる人がいるんですよ、それ。月の探査機にある中はい。性子検出のデータを再解析して、寿命測ったっていうのがあるんだけど、測ったのはですおう。ね、多くすぎて、その数が足りなかったので、その2つのビーム法とボトル法の寿命のどっちかは決められてない。決められてないんだけど、そこでできるよってことは示されているので、じゃあそれ用にちょっとオプティマイズすればそんなこともできるじゃんっていうのをやろうとしてるのが、中性子寿命の測定って話です。ああ、いや、これはすっごいですね。このボトル法とビーム法とは全く別の方法で中性子寿命を測定して、新たな計測方法で、どっちが正しいか、もしくはもしかしたらその間の値だったり、また別の値が出てきたらそれもそれで面白いかもしれないんですけど、っていうことを目指してるところですね。はい、そんな感じですね、イメージ。あの、なるほど。榎本さんの、感覚じゃないな、なんて言うんだろう、こう、希望
からすると、そのビーム砲とボトル砲どっちが間違ってる方が面白いと思いますか？その、ダークマターだってそういう未知の物理が入ってる可能性があるだろうと思うのは、どっちだったらっていうのがありますかね？ここは僕正直どっちっていうのはなくて、ものによってはいろんなうん。実験で、こっちでやってほしいなっていうことがある実験っていうのももちろんあるんですけど、ここに関しては割とどっちでもいいって言ったらあれですけど、素直にもう50-50でどっちかなっていう興味で、こういうのって難しくて、なんか、こっちであってほしいなみたいな、実験の解析屋さんのプリファレンスがあると、いろんなところでデータってそのフィルターかけたり、いろんな評価をしたりっていう時に、ちょっとずつバイアスするんで、そういう意味でこれはなるほど。もう完全に50-50です。なるほど。わかりました。そうか。9秒の差のうちどっちかっていうのが、見つかる決められると、そうすると、じゃあ、間違ってる方法の、測定方法を、徹底的に見直したりっていうことになるんですね。なるほど。ありがとうございます。じゃあ、この3つの、目的を達成するための検出キーについてちょっとお話ししたいんですけれども、さっきから何度も出てきましたけど、もの自体はキューブサット、10センチ角四方のものに、いくつかそのセンサーというか、検出器を搭載して、あとそこに、それを駆動するための、電子機器だったりを搭載するような、かなり小さいもので、それに用いられる主な部分というか、そのガンマ線だったり、中性子が当たると、反応する部分っていうのは、どういうものになるんですかね？そうですね。放射線の測定器っていうものになるんですけど、放射線測定器って、あんま家にはないかもしれませんけど、そうですね。いろんなところで、はい、使われてます。で、ガス使う場合と液体使う場合と固体を使う場合があって、そういう3種類の固体、液体、気体に、エネルギー高い粒子、放射線が入って起きるいろんな反応を使って検出するんですね。で、中性子の検出は昔からヘリウムガスを使った検出器っていうのが標準的に使われてるんですけど、このヘリウムガスの検出器が、最近結構高くなっていて、でこれ割といろんなポリティックスとか、清掃過程のいろんな問題があって、かなり需要もあることもあるんですけど、ヘリウムそのものがすごく高騰してるんです。で私今日ちょっと出してないですけど、いろんな放射線測定器をいろんな実験で使ってて、中性子の測定したいなっていう別の理由があったんで、その時に中性子測定器を作ろうとした時に、ガスだとちょっと高いし、たくさんは作れない。で宇宙だともちろん高くてもいいんだけど、今の大きな流れとして宇宙に使うものってのは宇宙用だけじゃなくて、地球と宇宙のデュアルユースで、いろんなとこに使えるようなものを作った上で宇宙に持っていくっていう大きな流れが、はい、あるかなと思ってるので、地球でも使える中性子検出器で安いものっていうことで、固体の中性子検出器今作っていて、で固体でシンチレーターって呼ばれる物質が総称してあるんですけど、それは放射線が来るとちょっとだけ光るんですよね。で、その光るのを光の検出器で測ってあげることによって放射線を検出するんですけど、最近その中性子に感度があるようなシンチレーターっていうのが新しくいくつか出てくるようになって、それが結構安かったので、それを使って月の水資源を調べつつ、実はそれは土木工学でも応用できて、同じ原理でですね、水の量を測ることができるんで、例えばインフラで橋とかダムのコンクリートとかが腐食すると水が溜まるんで、それを感知するとか、ああ、なるほど。土木工事に水がどれぐらい土の中に入ってるかを調べるような測定器にも応用しましょうってことで、そういう測定器作っていて、で、そこへの応用でそういうシンチレーターを使ってるんで、実はそこがですね、検出器として今回割と違っていて、で、それ結構小型でいろいろ作れるので、宇宙向きにいろんな工夫を、短いサイクルでいろんな工夫をしたものを改良して作っていけるので、そういうのを、どんどん宇宙で使っていきたいみたいな、そういう風な工夫をしてるのが桃太郎の特徴の。ああ、なるほど。これ、実際に、先ほどもちょっとお話しされてましたけど、月の、土壌をシミュラントを作って、試験をしたっていうところもありますけれども、今度、国際宇宙ステーションに持って行って、
実証を試されるっていうところで、これは、この検出器の実証っていうところで、どういった、ことを見たいっていう目的があるんですかね？はい、やっぱ月に持ってくときにいきなり月持ってくのなかなか大変だし、リスクとお金もかかるので、もちろん ISS 持ってくのもそれに高いんですけど、まず宇宙空間でちゃんと動作するものを作りましょうっていうのが非常に大きくて、で、地上で動作するものはできるんですけど、やっぱ宇宙でちゃんとやろうと思うと振動に耐性があるとか、真空環境でちゃんと動く、周りが真空で、検出器とかっていうのは発熱するので、熱を、はい、正しく逃がせますかとか、そういういろんなことを調整した宇宙用で動作する測定器にしていく必要があって、その時にまずは ISS で動かして実証して、それを示すっていうのを、最初のステップとして、自分たちに課しているみたいなとこがあります。でもこれやるとですね、うん、自然にガンマ線バーストが取れるし、あとは太陽からやってくる中性子も確か取れるなので、そういうのを取ったらサイエンスもできるよねっていうのを付加的にある種一緒にやっていこうっていうのを狙っていて、基本は宇宙実証。けど、サイエンスもやりたい。そんな感じです。なるほど。はい、ありがとうございます。このプロジェクトのために今、クラウドファンディングを、に挑戦されているというところで、僕も支援させていただいたんですけれどありがも、とうございます。ちなみにこのリターンの中にあるこう光るミニチュはい。ア宇宙船モニターにも、検出器はそのシンチレーターみたいなも同じようなものを使っているんですか？はい。同じもの使ってます。種類は違うんですけど、CSI センチレーターっていうものが、1センチメートル立方のが手乗りサイズのミニチュアの放射線測定器の中に使われていて、で、これは中性子じゃないんですけど、宇宙空間からやってくる宇宙線って呼ばれるエネルギーの高い粒子が地球の大気にぶつかってバラバラバラって目に見えない粒子をたくさん作っていて、それが地上に降り注ぐのを検知して光るみたいな装置なんで、はい、そういう遊びになっております。あれですね、ちょうどなんかその、人間のスケールで光ってくれるというか、もう完全にずっと光りっぱなしでもないし、なんか5年ぐらい待たないと1回光らないというかでもなくて、こう、私たちの生活スケールで、たまに光ってくるんですごい面そうです。白いなと思って見てまはい。した。確かにそんな気がします。じゃあ最後になんですけれども、こういったプロジェクトを、こう、クラウドファンディングという形でオープンにして、一般の方々も参加できるような、形にしているのは、どういった目的があるのかっていうのと、そういう挑戦に関する、意義ですかねっていうことについて、どのようなお考えがありますか？ここは僕自身もいろいろ考えたり迷ったりするとこでもあるんですけど、宇宙物ってかなりお金がかかるので、確かに400万円じゃ月いけないでしょっていうのはその通り。で、でもそれを呼び水にしてそこを励みにして先に行くっていう感じで、今回はですね、実験計画書をそれで作りましょうっていうのを目的にしていて、で、実験計画書って何かってこういうことやりますよっていうのをちゃんとドキュメントにして残すんですよね。それの中にはもういろんな検討をして、これはこういうことだが、こういう装置がいるとか、この装置はこういう条件満たさなきゃいけないとか、すごい高知に調べ尽くす。で、それをなんか昔から宇宙プロジェクトでいろんな人たちがやってきていて、それをちゃんと考えて残すことが次へのステップになり、実現していく土台になるので、それはちょうどこれぐらいの金額帯のクラウドファンディングでまず狙ってやりたいことなんですけど、それだけじゃなくて、やっぱり宇宙プロジェクトって今すごくいろんなものが大型化していて、専門家の中だけで議論して、専門家がこれが大事だっていうから、すごいお金をかけて、400億円かけてこれを作りますとかっていう風な流れになってはいるんだけれども、やっぱりサポートを国民から直接もらって、で、ちっちゃい規模で何かを作ってっていう風な、すごく科学の基本とか市民と科学の関係性の基本に戻った科学プロジェクトが小さい規模でもうちょっとあってもいいんじゃないかっていうのは考えていて、で、こういうコミュニケーションクラウドファンディングを、ある種通して実現していくことで、ちゃんと説明をする。で、それに皆さんどう思ってるかを聞くっていう、イタレーションが多少入ったものを宇宙ミッションにも少し持ち込むのが、やっぱり次の時代にはいるんじゃないかなと思っていて、で、大きくやるのは大変だけど、まずそういうのをちっちゃい規模で、ちょうどこの桃太郎ぐらいの規模で、まだ実現してみて、それもある種の社会実験の意味もあると思うんだけど、宇宙って言ったらなんか、ある種エリートな人がすごくお金を大量に使って、国民から離れたところでやって、結果だけお返しするんじゃなくて、
ミッション策定とかの段階からちゃんとお話ししながら、そういうことをやったらどうですかねって言って、サポートしてもらうっていう、そういう枠組みも、やってみてもいいかなという、そういうチャレンジだと思っていただけるといいかなと思います。はい。はい。で、ぜひ、このプロジェクト、着々と前に進んでいくことを僕も祈って、応援しております。はい。今日は、面白い話、どうもありがとうございました。ありがとうございました。いろいろ聞いていただいて、はい、私も楽しくお話しさせていただきました。